きます。吉本のアイドルグループのつぼみ大革命の吉岡久美子です。よろしくお願いします。まず神戸コレクションのステージに立ってみていかがでしたか？はい、やっぱり関西だからかお客さんが結構盛り上がってて、歩いててすごい楽しかったです。そうですよ、歌初めて英語歌ったんですけどめちゃめちゃ緊張しました。英語ありがとうございます。あの R と L の発音が一番気を使いました。すごい難しいんですよ。そうですね、あの他のコレクションとかに比べてやっぱりお客さんとの距離がすごく近いので反応が結構間近に見れてすごく面白いですね。顔とかも見えるもん。めちゃめちゃ見えます。笑顔の子の顔とかもすごくわかるし、あ今暇そうだったなと思うこともありますし、そうありますね。しっかり見えてるよって思いながらいつも歩いてます。緊張してこう見れないとかもなくこうちゃんと、そうですね、少しずつ周りを見えるようにはなってきましたね。私あの神戸出身で本当にど地元なんですよ。ど地元なのでなんか、まあ、ちょっと帰ってきた気持ちなんで安心感がありますね、歩いてて。あと、まあ、すごい顔が何より見えるから、なんか皆さんが笑顔になってくれて嬉しいなと思って、私も楽しく歩かせてもらいました。今ちらっと出たんですけど、神戸出身で淡路島出身、はい、淡路出身ですよね、はい、じゃあ結構地元ってことですよね。神戸地元ですね。神戸ですね。だからなんか関西弁聞くだけでも安心して。そうなんですよ。めっちゃ分かる。関西弁なんですか？廊下を歩いてても関西弁が飛んでくるので、あ帰ってきたなって安心感はすごい感じますね、やっぱりそこで。今関西弁をオンにすることはできるんですか？喋ろうと思えば全然喋れます。そうなんですね。いつでも、普段いつでもうわすごい。レイプさんは神戸初めて？神戸初上陸です。初上陸、はい、どうですか神戸のイメージ？めちゃくちゃ綺麗な街ですね。あのあんまりまだ街は歩いてないんですけど、あの今日泊まったホテルがすごい綺麗で、わ嬉しい。なんかすごいあの景色が見えたんですよ、はい、結構上の方に泊まらせてもらったから、はい、神戸の、そう、街がすごい綺麗に見えたんですけど、マジ綺麗だなと思いました。わあ嬉しい。私も神戸なんで、褒めてもらえるのも嬉しいです。そうですよ、わかります。食も美味しいので、ぜひ。あ、食べたい。何が美味しいんですか？神戸牛ですね。神戸牛？あ、でもそれで言うと淡路島県もありますね。あ、ありましたね。玉ねぎとかね。玉ねぎ大好き。でも淡路島の玉ねぎは本当に美味しいよね。甘いですよ。そうなんだ。ぜひぜひ。ぜひ買って帰ってください。あ、買って帰ります。はい、そしてあのこれから秋冬に向けてのコレクションということで、秋とか冬にしたいこと、挑戦したいこととかってありますか？あれですね、ちょっと今日初めてじゃないの、嘘ついた、久しぶりにヘルシーメイクなんですけど、はい、ちょっと秋はヘルシーメイクを取り入れて、もうちょっとヘルシーに健康的な、ギャル、脱ギャルはしないですよ、ギャルはやめないんですけど、たまにこういうメイクを自分でもできたらいいなって思います。挑戦したい。私もメイクで言うと、そのブラウンとかオレンジっぽい、結構ラメっぽいようなメイク、今もしてるんですけど、そういうようなちょっと、明るいハッピーなメイクを挑戦してみたいなって思います、ね、ギャル好き、この発想がギャルメイクいいと思います。で、なんかそういうのをちょっと挑戦してみたいなと思います。プライベートでなんか挑戦したいこととか？プライベートで挑戦したいこと、涼しくなったらみたいな。涼しくなったら何でしょう。スノボやめるすぎじゃない？練習中今練習中で。怪我とかしないんですか？怪我、まあ、ちょっとそこはバランス見つつ。青ちゃんできたら怒られるでしょ。でもね、やっぱ楽しいですよ。最近ちょっと横乗りも頑張ってね、ちょっとスケボーとかサーフィンとか。あ、サーフィンとか。すごい、アクティブなんですね。アクティブにちょっとスノボ極めたいなって。僕やっぱりぜひ一緒に、ぜひ。私夏サーフィンとかもやったので、だからスノボーはできるかもしれないです。もう同じ感じ。だから連れてってもらいます。え、スノボー長いんですか？たまにちょこちょこしてます。コレクションでもいいかな。嘘でも仲いい。でも逆に伝わりました。仲良しとか言うより、すごい喋る。だから地元同郷だからお互いのこと知ってるけど、なんかこう関西のコレクションとかはそうでしたね。これごめん、言っちゃった。生放送じゃない。はい、はい、これですね。これですね。はい、これで。じゃあ最後にあのお一人
ずつ、皆さんにメッセージをもらってもいいですか、ファンの皆さんとか。はい、紛らわしい眉が、いつも見てくれてありがとうございます。今回こうこれで歩かせていただいたんですけど、これからもいろんな地方に行っていろいろファッション歩いていきたいなと思うので、ぜひいつか会いに来てくれたら嬉しいです。待ってます。すごいハッピー。この後、いや、そうなんですけど、これハッピーになりましたね。改めまして朝比奈と申します。地元のこう神戸で、コレクションをこう1年に2回、歩かせていただいて、毎回こうやっぱり地元に帰ってきて地元の方々と楽しめる空間っていうのをすごく大事にしていきたいなと思うので、皆さんぜひまた、足を運んでください。待ってます。じゃあ神戸が地元の、はい、ミキです。神戸地元ということで、すごい神戸が本当に昔から大好きで、神戸の人も食も景色もすごい好きなので、年に2回同じように来れることをすごい楽しみにして、まあ、来てます。また次回も神戸に帰ってこれるように、神戸コレクションまた皆さん遊びに来てください。ありがとうございます。はい、ということでインタビューありがとうございました。ありがとうございました。